笑いコンビ、ハリセンボンの近藤春菜、37が27日、日本テレビ、スッキリ、月曜から金曜全8:00にリモート出演。新型コロナウイルス感染拡大を受け、沖縄県の玉城デニー知事、59が大型連休中の来県自粛を呼びかけたことについてコメントした。写真、エルトンじゃねえよ。エルトンジョン風の様相でイベントに登場した春名玉城知事は26日に自身のツイッターで、今年の大型連休に沖縄へ来る予定の方が航空会社の予約によると6万人よいる、と明かし、残念ですが沖縄は非常事態宣言の体制で十分なおもてなしは到底できません、と説明。どうか今の沖縄への旅はキャンセルして受け入れ可能な時期までお待ちください、と来県自粛を要請した。近藤は、実家に帰省したい方もいると思うけど、ご家族を守るために行かないという選択をするべき、と指摘。旅行者に対しては、大好きな沖縄が、自分が訪れることで今後感染者数が増える可能性があることを自覚しなきゃいけない、と呼びかけた。